まあ、受信の領域の話ですよね。私はいつも思うんですけども、今の人生がうまくいってなかった人、いってない人に対しては、選ばなかったことの中に正解があるんじゃないかなっていうふうな投げかけをすることにしてるんですよね。まあ、人はその時その時で最適な答えを出してるんですよ。最高の知恵を絞ってこっちがベストだろうと思った選択をしてるはずなんですよ。もっと悪くなるためにチャランポランな決断をすることってのはあんまりないと思うんですよね。まあでもその時にこれで間違いないだろうと思ったことの積み重ねが今日になってるとしたら、間違いがあったってことなんですよね。ですんで、そこに受信力を働かせるならばね、選ばなかったことの中に正解があるんじゃないかなっていうふうに感じることができると思うんですよ。当然選ばなかったことをもう一回ね、見ていくことっていうのは苦痛を伴うことかもしれませんけども、やっぱりその苦痛が何で起きるかっていうと、それが自分に対して受け入れがたいものだからですよね。面白くないものとか。でもそれを受け入れられた時に、面白くないことが面白くなってきて、今まで見向きもしなかったことに感謝ができるようになるんじゃないかなと思うんですよ。まあ人もそうですよね。なんとなく見た目が自分好みじゃないからっていうふうに遠ざけていたけども、ものすごくね、能力の高い人だったとか、ものすごく自分に提供をしてくださる人だったとかね、まあ、そういうこともありますんで、まあ、見た目とか短期間での近視眼的な考えで物事を遠ざけたりしないようにしなければなりませんし、これ逆も言えるんですよね。詐欺師ってなんで引っかかるかっていうと、最初いい人に見えるんですよね。でずっといい人なんですよ。最後の日に全部持ってドローンなんですよ。でドローンした後も、いや、あの人がその悪いことするわけじゃない、なんか事情があったはずだって思っちゃう人もいるわけでしょ、被害者なのに。だから見た目がいいからとか、自分に合ってるから、じゃあ正解が導き出せるかって言ったら、そんなことはなくって、より客観的に自分を俯瞰してみて、もしかしたらいいものかもしれないけども、自分がそれを台無しにするかもなとかね、自分との出会いによって何か歪むかもしれないなとか、いい方向にも悪いことに対してもね、まあ、そういうふうに受信力っていうのは、これから先のことを想定するってことも含まれてるんじゃないかなと思うんですよ。まあ、ですんでね、まあ、例えば今で言うと NFT みたいな概念がありますけども、これに受信力を働かせるなら、 NFT ってものがあるってことに対して受信をして、そこで終わりじゃなくって、それが世の中と融合してどのように今後なっていくか、でいつ頃にその変化を迎えて消滅していくのかってことを想定することも受信力のうちなのかなと思いますよね。まあ、ですんで、一言で受信力って言っても、そんなに簡単にね、分かるもんではないっていうことですよね。つまり受信力っていう言葉をまず受信しなければねっていうところですよね。